はい。今日の日経平均終値は 28,493 円で、前日比で336円高 1.20% の窓を開けての急騰でしたね。今日は4月が期限の日経225オプションの満期、つまり S q だったので、動画の後半で毎月恒例の私の4月オプション損益合計を公開します。はい。S q の値は 28,519 円でした。今日の日経平均の高値が 28,515 円で、S q の値が 28,519 円だったので、幻の S q となりましたね。幻の S q とは、日経平均株価が S q の値に一度もタッチしないことを言います。幻の S q が高値で出た後は、しばらく相場は弱いと言われますので、急落注意です。昨日の動画で S q 天井という予想は当たりましたね。はい。動画説明欄とコメント欄に音声の元となる文章が書いてありますので、日経225オプションのポジションや権利行使価格を確認したい人は、概要欄またはコメントを見てください。また、専門用語がわからない場合は、最初の頃の動画で、すべて説明していますので、再生リストから最初から見るをご覧ください。はい。それでは、4月オプションの損益合計、つまり、4月オプションの成績を公開します。まず、期間を設定します。適当に1年くらい前に設定しまして、決済明細を出します。画面一番上から4番目までは5月オプションになりますので、上から5番目から下にスクロールしていきます。4月オプションは売買がかなり多くなってしまったので、かなり長くなりますが、ここまでが4月のオプションの利益確定分となります。4月オプションだけの画面右端の決済額を先ほどで計算して合計したら49万9070円の利益になりました。ギリギリ50万円に届かなかったですね。つまり、4月オプションの成績はプラス49万9070円となりまして、無事無敗記録更新できました。最近の平均利益は54万円くらいですが、平均に届かなかったですが、私の考えとしては、大事なのは利益の額よりもとにかく、現月単位でマイナスを出さないことだと思っています。毎月プラスであれば、たとえ利益が少なくても、確実に資産は増え続け、複利が効いてきますので、損失ではなく利益が出ただけで、個人的には大成功と思っています。来月も S q を迎えましたら、また損益を公開します。ちなみに、3月オプションの損益は、93万7466円の利益でした。2月は19万2016円の利益。1月は33万7846円の利益。12月は4万7624円の利益。11月は106万710円の利益。10月は52万4780円の利益。9月は21万8943円の利益。8月は102万7565円の利益。7月は95万9864円の利益。6月は86万9781円の利益でした。5月下旬から YouTube を始めたので、6月の S q 以降の収益と
実現損益、決済明細は、今回のように動画をアップしています。再生リストの中のオプション収益公開で、動画をまとめていますので、興味がある人は再生リストからオプション収益公開をご覧ください。ちなみに、5月は174,371円の利益、4月は551,630円の利益、3月は355,417円の利益、2月は237,592円の利益でした。15ヶ月のトータル利益は、プラス812,848円になります。はい。正直、私の本業の年収を超えています。812,848円を15ヶ月で割って、1ヶ月の平均利益を計算すると、541,923円の利益になります。十分、ファイヤー、早期リタイアができそうですが、もっと増やしたいですね。ちなみに、約3年のトータル損益は1,190万円くらいの利益です。順調に増えていっていますね。はい。それでは、現在の私のポジション及び含み損益を公開します。こんな感じです。昨日の動画から少しポジションが変わっています。現在は画面上からプット23,000円売り6枚、プット23,250円買い2枚、コール28,875円買い1枚、コール29,875円買い2枚、コール3万円売り28枚のプットとコールの両方でレシオスプレッド継続中です。本日コールの買いが含み益になりましたので、利益確定して画面一番上から3番目までです。44,000円くらいの利益ですね。そして、コール28,875円買い1枚、コール29,875円買い2枚、コール3万円売り6枚を追加しました。はい。現在の損益は、画面の右上、評価損益合計を見ます。日経平均急騰したのと、コール買いを利益確定したので、昨日の動画より、含み損が増えて、現在は214,119円の含み損になっています。はい。それでは、いつものように、現在の私のポジションを、損益シミュレーターを見てみましょう。はい。こんな感じになります。期中の数字かける1000円が S q を迎えるまでの損益額で、グラフだと白い線になります。満期の数字かける1000円が S q まで持ち越した時の損益額になります。グラフだと緑の線になります。はい。こんな感じになります。売りが主体のレシオスプレッドなどは、こんな感じで、S q が近づくにつれて、期中、つまり含み益は増えていきます。これが時間的価値の減少。タイムディケイです。日経平均が3万円に届かなければ、60万円以上の利益になります。万が一、S q が3万円で決まると、197万5,000円の利益になります。私のレシオスプレッドの手法は、できるだけ現在の日経平均から遠く離れた権利を売ります。日経平均に限らず、他の投資商品、FX や仮想通貨、先物など、
上がるか下がるかなんて 50% の確率で外れます。上がるか下がるかの予想を外しても、利益が出るという投資商品は、私の知る限り、日経225オプションしかありません。日経225オプションなら、日経平均が上がっても利益、下がっても利益という手法で、投資の最大の敵だと思う。恐怖心や欲を抑えれますので、他の投資より有利だと思います。私は株で失敗したので、投資の才能はありません。この才能のない私でも確実に資産が増えています。そして今後も増え続ける予定です。本当に資産が増え続けるかどうか、無敗記録はいつまで続くのか、ぜひチャンネル登録していただいて、チェックしてもらえたらと思います。はい。毎月の収益は再生リストにまとめていますので、興味がある人は再生リストからオプション収益公開をご覧ください。再生リストでは日経225オプションのいろいろな手法を手法ごとにまとめていますので、興味がある人は再生リストから興味のある手法を見て、いろいろな手法を覚えることで、より日経225オプションの理解が深まると思います。はい。再生リストの初心者用、最初から見るから動画を見ると、日経225オプションのことは大体理解できるように、動画を作成しているつもりです。もし理解できなければ、私の説明が下手くそということなので、コメントからご意見ください。再生リストの初心者用、最初から見るから動画を見ると、自動的に動画が順番に再生されますので、食事中、お風呂、寝る前など BGM のように聞いているだけで、なんとなく日経225オプションのことがわかると思います。私には質問したくても答えてくれる人がいなくて、本当に苦労しましたので、コメントから質問いただければ、私のわかる範囲で必ず返信します。初歩的な質問でも遠慮なくコメントください。ぜひ、チャンネル登録、高評価、コメントをよろしくお願いします。